では新保地区の皆さんと、星の世界にをやりたいと思います。トーンチャイムです。はい。やってると歌いにくいんですけどね、歌っていただいて本当にね、やっぱ YouTube 効果ですね、これね。はい、赤チームたくさんありますからね。いきますよ。はい。